それでは最後のステージをご覧いただきましょう。ホリエの皆さんです。ホリエさん、こんにちは。今日もたくさんのご声援ありがとうございました。高知ではよさこい大賞いただいて原宿にやってまいりました。原宿10年本当におめでとうございます。これからもよさこいが日本の祭りとしてみんなを元気にできることが、私たちのお手伝いできることがあればと思います。どうかご声援よろしくお願いいたします。So